はい、こんにちは、116インズです。移籍市場も再開し、選手の動きも再び活発となってきた MLB。 昨日は2人の大物先発投手が今季の所属先を決め、カルロス・ロドンがジャイアンツへ、クレイトン・カーショーがドジャース残留を決めて、で今日はツインズとレンジャーズがカイナー・ファレファとミッチ・ガーバーのトレードをまとめたり、アセチックスがクリス・バシットをメッツへ放出したりと、トレード市場の方でも動きが見られましたが、昨日に続いて先発の FA 市場でまたも動きがありました。昨年までマリナーズでプレーした菊池雄星選手がブルージェイズと3年総額3600万ドルの契約に合意したと報道されていましたね。契約期間中の年俸は1年目の2022年が最も高くて1600万ドル、以降の2年間はそれぞれ1000万ドルとのことで、通常年数を重ねるごとに年俸が増えていくことの方が多いのですが、菊池選手とブルージェイズの契約はその逆と。ブルージェイズはゲレーロジュニアやビシェットなど若手のスター選手を数多く抱え、その選手たちがこれから年俸調停の資格を得る、つまりこれからどんどん年俸が上がっていく状況にあるため、そういった支払いに備えて菊池選手との契約後半で年俸を下げる措置を取っているものと思われます。昨年オフにブルージェイズと6年契約を結んだジョージ・スプリンガーも同様の契約形態になっているみたいですので、チームの方針は一貫しているとも言えそうですかね。はい、でマリナーズを応援している人間としては、菊池選手が FA でチームを去ることが確定した事実は少し寂しくもあります。2018年オフにマリナーズと3年契約を結び、メジャー1年目が防御率 5.46、 2年目が 5.17 と目立った成果は残していなかったものの、1年目から2年目で投げているボールは目覚ましい進化を遂げ、契約最終年の昨年のブレイクに期待したところ、前半戦はその期待に見合う見事な投球を見せてくれました。前半戦のマリナーズのローテーションは柱であるマルコ・ゴンザレスとジェームス・パクストンを怪我で欠き、先発のデプス要員として確保していた面々も次々と故障してしまうような状況にあって、毎週のようにブルペンデーをやらざるを得ない状況にありましたが、そんな状況下での菊池選手のピッチングはまさに希望。特に4月29日から7月1日までの11先発は、マリナーズが菊池選手に思い描いたエースの姿そのもので、この間の防御率が 2.33、イニング数以上の三振を奪い、クオリティスタートも11先発中9回記録するなど、非常に安定感もありましたし、チームが周囲の予想をはるかに超えて前半戦を貯金5で折り返すことができた一因には、菊池選手の活躍もあったと思います。マリナーズから唯一昨年のオールスターに選出されたのも納得ですし、オフには契約延長もあり得ると個人的には考えていました。が、後半戦入ってからの菊池選手は前半戦とは残念ながら全く別人でしたよね。もしかしたら昨年のシーズン中に本格的に始まったピッチャーの粘着物質等への規制の影響をもろに受けたのかもしれませんが、後半戦の菊池選手は明らかにコントロールに苦しむ場面が目立ち、それもストライクゾーンに全く近くもないようなボールを連発するシーンもあるくらいで、どちらかといえば2020年以前の菊池選手、あるいはそれよりも悪いとすら思ってしまうような状態にありましたよね。こちらが菊池選手の昨年の前後半戦別の成績となりますが、成績の差は一目瞭然。前半戦は16先発で防御率 3.48、 打席に占める奪三振の割合が 25%、 フォアボールの割合が 8.7% だったところ、後半戦は13先発で防御率が 5.98 まで悪化し、打席に占める奪三振とフォアボールの割合もそれぞれ 23.7%、 10.2% と、前半戦と比べこちらも数字の方悪くなってしまいました。菊池選手の不調とは裏腹にマリナーズは熾烈なポストシーズンの争いを戦い、その中で菊池選手の不安定なピッチングは最終的にはチームが起用を決断できないほどの大きなリスクとなってしまって、シーズン最終先発となるはずだった9月28日のアセチックス戦の先発を回避。この時マリナーズは中2日でタイラー・アンダーソンをマウンドに立たせたので、中2日でアンダーソンを使うよりも菊池選手の方が怖かったというわけですよね。サービス監督の説明に対して菊池選手がプロフェッショナルな対応を取っていたと監督自身が当時説明していましたが、本人にとっては悔しさも残るシーンだったのかなと。菊池選手のマリナーズとの契約はかなりユニークな設計となっていました。昨年でマリナーズとの3年契約が一旦満了することとなっていたものの、契約には2つのオプションが盛り込まれていて、まずチーム側が菊池選手と4年分総額6600万ドルのオプションを行使することで、菊池選手をあと4年間マリナーズでプレーさせる選択肢、これが行使されなかった場合、今度は菊池選手側にオプションが移り、マリナーズと1年1300万ドルの契約で残留する選択肢が与えられます。この2つが破棄されることで初めて FA となるわけですが、前半戦時点ではマリナーズが4年分のオプションを行使する可能性はだいぶ高いと見られていましたが、後半戦のあまりに不安定な投球によってシーズンが終わった時点でその可能性も下がり、実際マリナーズは菊池選手とのオプションを行使しませんでした。
で、大方の予想では後半戦大きく評価を落とした菊池選手がマリナーズとの1年契約のオプションを行使して残留するものと考えられていたところ、菊池選手側もまさかのオプション破棄、結果 FA となってロックアウト期間中も契約を待つことにはなってしまいましたが、最終的にはブルージェイズと3年総額$3,600万、今季の年俸だけで言えばマリナーズと1年契約で残留するよりも高いわけですから、その判断は正しい選択であったと言えるでしょう。ただ菊池選手が大方の予想に反してプレイヤーオプションを破棄した背景には、もちろん彼の市場評価も影響したとは思うんですけれども、シーズン終盤にあのような形で首脳陣からの信頼を失ってしまった、ここも影響しているんじゃないかと個人的には思っていますが、こちらの真相のほどは実際どうなんでしょうかね。また後半戦の菊池選手の投球を見てもなお、ブルージェイズは前半戦のピッチングを高く評価して3年契約を与えるくらいですから、よっぽど菊池選手を活躍させるのに自信があるのでしょう。昨年のブルージェイズはロビー・レイとスティーブン・マッツという2人の先発左腕を大活躍させた実績がありますが、2人ともその前年2020年の成績はそれはそれは悲惨なものでした。この2人が立ち直るのに大きな役割を担ったとされるのが、ブルージェイズのピート・ウォーカー投手コーチで、投手陣からの信頼も非常に厚いコーチとしても知られています。菊池選手の昨年後半戦の不調が何を原因としたものなのかは不明ですが、前半戦もあれだけちゃんと投げることができましたし、ウォーカーコーチと二人三脚でそのパフォーマンスを1年間持続させる術さえ見つかれば、リーグでも屈指の左腕となる才能は秘めているのではないのかなと。トロントはくしくも菊池選手が MLB に来てから初めて完封を記録した土地でもありますので、いいイメージを持ちながらウォーカーコーチの手助けも借りて、昨年前半戦の投球を取り戻してくれることに期待したいですね。はい、で菊池選手の加入で今季のブルージェイズの先発ローテーションはほぼ固まったと言えるでしょう。コンフ、ジャイアンツから FA で加入したケビン・ゴースマンに、ホセ・ベリオス、昨年ルーキーながら1000球のパフォーマンスを見せたアレク・マノーア、昨年は本調子ではなかったものの、2019年と2020年に2年連続でリーグのサイ・ヤング賞投票トップ3に入ったリュ・ヒョンジン、そして菊池選手と、ローテーションのメンバー正直めちゃくちゃ羨ましいくらい豪華ですし、本当にレイとマッツがコンフここから抜けたのかと思うくらいの充実ぶりですよね。昨年のブルージェイズは91勝を挙げながらも、あと1勝足りずプレイオフ進出を逃してしまいましたが、プレイオフの枠数も拡大する今季、リベンジとなるか、そして菊池選手がそんなチームにどんなインパクトをもたらすのか、ブルージェイズは菊池選手の才能にかけました。あとは菊池選手がどんなピッチングでその契約の正しさを証明してくれるのか、エール東地区の戦いは熾烈なものではありますが、菊池選手にとっていい3年間となることを、3年間見てきた一人のマリナーズファンとして願っています。それこそブルージェイズでなら昨年のレイみたいに一気にサイヤング賞左腕レベルまで分けたっておかしくないくらいのボールは持ってると思いますので、トロントでの活躍はこれからも見ていこうかなと思っています。ということで今回の動画は以上としたいと思います。今後ですね、メルビンに関する動画を上げていきますので、興味のある方はぜひチャンネル登録していただけると幸いです。それではご視聴ありがとうございました。